ナブちゃん。今日はメジャクラさん縛りでとりあえずジグパラジェット朝一になります。これを投げる理由は飛距離がすごく出るので、今度ジグパラ普通のですね、スタンダードショート 40g でいきます。色はですね、すぐ逃がしてあげましょう。そうですね、30センチあるかな。ジグパラスローでも今度 40g に落としてゼブラグローでいきます。
ました。ヒラマサキングフィッシュ87センチですね。来ました。6キロぐらいありますね。これですね、6キロ。よっしゃ、釣れました。6キロ。よいしょ。はい、今ジグパラスロー 40g ゼブラクローで87センチのヒラマサキングフィッシュですね。来ましたね。もうちょっと全然上げてこれなかったんで、かなり危なかったですけど、まあ、リーダーもやっぱり吸ってますね。ありとあらゆるところで吸ってるんでしょうけど、なんとか一回ベールを返して沖に出して再ファイトでなんとか上げれました。フロントフックにかかってました。そしてクロスライド 5G ですね、 XR5962MH、 これでなんとか上げれました。まあ一回ベールを起こして沖に出したりとかしましたけど、まあ最終的にはなんとかですね。まあ、やっぱり MH なんで、あくまでも MH なんで、まあ、かなりあのサイズのヒラマサだとしんどいですけど、なんとか上げれました。嬉しいです。
65センチのコテですね。65センチ。このチャンネルではショアジギング中心にヒットパターンや実験検証などをやっています。チャンネル登録お願いいたします。